べっちゃんファンの皆さん、こんばんは、音符です。なんか、キャラ変わったって？いやー、バレましたか。毎日べっちゃんのしゃべり聞いとったらな、関西弁が映ってしもてん。というのは嘘。実は、お姉ちゃんに教えてもらってんや。うちのお姉ちゃんな、阪急今津線の門田薬人に住んでてんて。知っとう？門田薬人。神戸女学院の生徒さんたちがな、ぎょうさん通ってきてるとこやねんで。ほんでな、うちのお姉ちゃん、夏の甲子園でプラカード持って入場行進するプラカードガールのおる高校へ行ってたんやって。でもな、お姉ちゃん、背が低かったからプラカードガールになれへんかって。まだまだ関西弁を勉強中の音符でした。